こんにちは、ワールドリエダスです。今日はコストコの購入品を紹介していきたいと思います。はい、まず食べ物からご紹介していきたいと思います。まず1つ目、これがすごいお目当てだったんですけども、こちらです。じゃじゃーん、プライムビーフっていうやつなんですけれども、 1427g で3111円でした。でっかい、めっちゃでかいんだけど、どうしてもねこれ食べてみたかったんですよね。ちょっと買ってみました。テレビで見たんですけど、このプライムビーフっていうのはアメリカの肉のランクの最高級のランクで、すんごい高級なものなので、まあこれで3000円っていうのはすごいねお得なんだというのをね、ヒルナンデスで見ました楽しみ食べるのが。次、重い、こちらじゃじゃーん、プルコギビーフです。これが3092円、めっちゃめっちゃ重いんですよね。これね 2089g もあって、かなりずっしりしてるんですけども、今までのプルコギビーフよりもこのキウイが入ったことでもっと美味しく、もっと柔らかくなったみたいですね。これもね食べていきたいと思います。肉ばっかり。次、こちらじゃじゃん、卵がね、これがね20個パック345円、めっちゃ安いですよね。私いつも10パックで200円ちょっとぐらいのやつを買ってたので、かなり安いなと思ってこれを買ってきました。ゆで卵を作りたいと思います次、こちらじゃじゃーん、ネクタリン1キロ、これが899円でした。これね、いつも買うんですけど、甘くてね美味しいんですよね。次、こちらじゃじゃーん、ハットブナシメジ、これが248円、 500g 入ってます。これこんなにあればね、いっぱい料理が作れるなと思いますね。あ、で次、これもお目当てだったんですけど、じゃじゃーん、ハワイであの行列ができているですね、チーズケーキファクトリーのチーズケーキです。これが2498円ですね。かなり重いんだけど、12ピース入ってる冷凍のチーズケーキですね。ハワイで食べると1切れ850円とかなので、これでね2500円ぐらいっていうのはかなりねお得になってると思います。次、もうこれはかなりおなじみだと思うんですけども、ディナーロールです。ディナーロールがこれが458円、こっちちょっと食べてんだけどこれを2袋買ってきました。コストコのね、あのベーグルとかも好きなんですけど、このディナーロールがね何よりも私は本当に好きなので、これを2袋買って、あと冷凍しておきたいと思います。あとはこちら、和風玉ねぎドレッシング558円でした。これ950ml です。玉ねぎドレッシングめっちゃ好きなので、食べるのが楽しみ。食べ物はこれぐらいなんですけれども、次から日用品ですね。じゃじゃん、優しいラップ。優しいラップはなんと、これは8個セットになってるんですけど、これが978円でした。安いよね、 50m。次、こちらじゃじゃん、パイプユニッシュの3本セット、これが588円でした。パイプユニッシュのね消費量がめっちゃ早いので、うち。次はこちらじゃじゃん、ジョイ本体と詰め替え用が7回分で、計15回分のジョイ858円です。めっちゃ安くないですかこれね。そう、私の家ではジョイしか使わないので、洗剤はまとめ買いしちゃいました。重い。次、こちらめっちゃ重い、これボールド洗濯洗剤ですね。これが12個入ってるやつ、これが2298円が300円引きになってたので、1998円でしためっちゃ重い。これね、しばらく買わなくていいでしょこれね。で、次がこちら、じゃじゃーん、デオナチュレ。これね、初めて見たんだけど、コストコでも売ってたんですよね。3本セットで1798円、ちょこっと普通に買うよりも安いんじゃないかなと思いますね。ここがね、めっちゃでかい、ここが商品ここだけなのに最後こちら、じゃじゃーん、歯ブラシアクアフレッシュの歯ブラシの15本セットです。なんか見た目がねめっちゃ可愛くてね、買っちゃいました1188円だったんですけど、120円引きになってたので1068円でした。もう15本入ってこの値段は安いなと思います。何色から使おうかな、楽しみです
以上15点今回購入して18,955円でした。いや本当にねコストコはねこう回ってるだけで非常に面白いですよね。大好きです。あんまり行かないけどね、これ2人暮らしでこの量を買ってしまったので、これからいっぱい食べていっぱい太っていきたいと思います。ということで今日はコストコの購入品を紹介してみました。最後までご覧いただいてありがとうございます。よかったらチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。バイバーイ。